暑くなってきましたね。冷たいものが美味しい季節です。胃の弱い人が冷たいものばかり取られますと胃が冷えて胃弱になります。そうなると頬がこけたり、ひどい人は頬が茶色くなったり黒ずんだりしてきます。胃というのは陰と陽で見ますと陽の臓器になります。胃酸で食べ物を溶かすのは陽の働きですね。溶けるというのは分解する、広がるということですので、そこに強烈な陰、つまり冷えたものを入れてしまうと胃袋は中和されて動かなくなります。ですのでアイスクリームを食べたら一緒にホットコーヒーを飲むとか、温かいものを一緒に摂るように工夫してみてください。